皆さんこんにちは。水道の話、今回は第10話漏水の調査について益子水道研究所代表の益子がお話しします。今回の内容です。漏水は水道管の取り替えや漏水の発見によって減少してきました。今回は漏水をどうやって発見するかについて東京の例をお話しします。まず漏水の種類について見ていきます。漏水には2種類あって、地上漏水と地下漏水があります。青で示す地上漏水とは、通報などで発見された漏水で地上に出てきた漏水です。漏水を探そうとしていないときに見つかった漏水とも言えます。平成6年には年間4万件近くあったものが、今は7000件と大きく減っています。一方、赤で示す地下漏水とは、探し当てた地下の漏水で、夜間などに漏水を探そうとして調査して見つけた漏水です。こちらは地上漏水と比べて、以前からずっと長い期間漏水し続けていたものが多いので、漏水の量はかなりの量になると言えます。平成4年には年間1万2000件も発見できていたものが、今はその 3%、年間360件に激減しています。そのほとんどが給水管で、ビニール管からの漏水が多いです。排水管からの漏水を見つけることはめったにありません。次はその漏水調査のお話です。まず漏水があるかないかを調べます。漏水発見の専門家が調査する前に、東京水道が民間と開発した漏水発見器を使って漏水があるかないかを調べます。まずこれで数を絞るということです。漏水発見器を水道メーターに乗せて数秒録音します。これを後で AI を用いて解析すると、付近に漏水があるかないかが分かります。実際の漏水の音と比べてコンピューターが判断するのです。これは技術が不要で誰にでもできます。この漏水発見システムは IWA 国際水協会や厚生労働大臣から表彰されています。10メーターから20メーターの範囲で音を拾えますので、排水管からの漏水もわかります。これで絞り込んだところだけを後日、漏水発見の専門家が水道メーターに音聴棒を当てて実際の音を聞き取ります。音聴棒とは、棒の先端に伝わる音を耳当て部の共鳴箱で増幅させて聞き取るものです。これで本当に漏水があるかないかを再度調べます。やはり最後は人間が聞かないと正確には分かりません。漏水が付近にありそうだと分かったら、次は位置の特定です。どの場所から漏水しているかを探し当てます。電子式漏水発見器という機械で、水道管がありそうなところの上の舗装面に聴診器のようなピックアップを順番に乗せていき、舗装面に伝わる音を電気的に増幅させてヘッドフォンで聞き取り、漏水の場所を探し出します。これは静かな深夜に行います。排水管の漏水もわかります。漏水がどこかに確実にあるとき、例えば下水や水路に水道水が常時流れ込んでいるときなど、そして先ほどの
電子式漏水発見器でも場所を探し出せないときは、相関法という方法を使います。バルブや消火栓などの2つの箇所にセンサーを取り付け、漏水のシャーという音が伝わってセンサーに到達します。その到達のわずかな時間差から位置を正確に特定することができます。最後に、なぜ漏水が少ないかを考えてまとめとさせていただきます。まず、管の性能がいいということです。耐震性のダクタイル管やステンレス管は日本で独自に開発しています。次に、施工がしっかりしていて、携わる人の士気が高いということです。それから、取り替えをきちんとやっていることです。特に、脆い鋳鉄管から強いダクタイル管への取り替えや、鉛管からステンレス管への取り替えが大きく貢献しています。管理がいいというのもあります。ガスや下水などの他の企業が行う工事にも立ち会って水道管を守っています。定期的にバルブや消火栓などを点検修理しています。最後に、漏水を探し当てる調査を丁寧に行っていることが挙げられます。結論です。漏水が少ないのは水道管の管理がしっかりしている証というのが今回の結論です。最後まで聞いていただきありがとうございました。